くしゃみがうるさい人、実はくしゃみのやり方が分かってないんですね。何十年も生きてきて、そんなことあるかよって思うかもしれませんが、現実です。私たちはくしゃみをする際、時速160キロから320キロものスピードで息を吐き出しています。プロ野球のピッチャーが投げる速度以上なんですね。その時に音が出ます。そう、音が出るんです。しかし、くしゃみがうるさい人は、息を吐く際に声帯を震わせ、音ではなく、声を出しているんですね。余計なことをしてしまってるわけです。喉を痛めますし、うるさくなります。さらに、くしゃみの前に大きく息を吸ってしまう人は、吐き出す量が増え、より大きな声になります。気になる方は意識してみてください。ちなみにくしゃみを極めると、一切息を吐き出さずにできます。このような動画を上げていきます。登録をぜひ。